ャパニーズオーシャンか、ゴールドで決める。ピラミッドで決めるか、ピラミッドのドライバー、このゴールだ。双眼の前女マット頂点を目指した戦いはますます激化する。格闘女神アテナ熱戦放送中。ザ・ショック・オブ・クエイク太田新世紀伝説出場選手入場。第1試合シングルマッチ、藤井美貴対西尾美香。第2試合シューズダウンアップ BJ 脇澤美子能見佳代組対ブラックジョーカーイーグル澤井井上貴子組。セミファイナル全場全面戦争3 The Shock of Queen 伊藤薫、渡辺智子、中西桃江、高橋七重対豊田真奈美、前川久美子、三田悦子、下田美馬。メインイベントレジェンド・オブ・マーシャルアーツバービトゥード・ルール堀田由美子対 NLPW 神取忍。それでは選手を代表いたしまして 3WA 世界シングルチャンピオン全日本女子プロレス伊藤薫より皆様にご挨拶でございます。今日も前場が前場であるために激しく戦いたいと思います。選手一同一生懸命頑張ります。応援よろしくお願いします。以上をもちましてオープニングセレモニーを終了いたします。
会の高橋七重です。こんばんは。はい、今日は私たちキスの世界から歌う前に少しお話があります。聞いてください。はい、今は皆さんご存知の通り全場内で戦争中です。見本変えようとしてもブラックジョーカーを倒さなきゃいけませんということで、しばらくの間、試合前に歌うのはお休みさせていただきます。あ、でも解散っていうわけじゃないんで、はい、はい、今まで通り応援の方をよろしくお願いします。ということで、キスの世界のデビュー曲です。バクバクキス、聴いてください。優しく抱きしめて、
バクバクキッズ聞いてもらいました。はい、3月4日にですね、横浜文化体育館で初めてこの歌を発表しましてから1年間歌ってきたんですけれども、皆さんどうでしたでしょうか。よかった、あっという間、ありがとう。あっという間、なんか初めデビューが決まった時はもうすごい不安でいっぱいだったけど、ここまで来てね、よかったです。のうみくんは、はい、もうなんかラジオとかテレビとかなんかいろんな経験させてもらって、もう思い出がいっぱいです、はい、そうですね、はい、脇沢、とっても楽しかったです歌下手で歌わせてもらっていい思い出になりました。なちゃんは、なちゃん、はい、はい、すごい歌をやることによってすごくプラスになったことがいっぱいあって、プロレスにもすごくいい影響になりましたので、とても良かったです。はい、はい、それでは、はい、はい、今日というか最後の曲です覚悟、聴いてください。Señor, Señor, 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 Señ
The Shock of Wave 太田新世紀伝説 Single Match Blue Corner All Japan Women's Pro Wrestling 三田西尾。一昨年の秋、ここ太田体育館で行われたジャッキー佐藤さんの追悼大会を一人の少女が観客として見つめていました。その少女は今日プロレスラーとしてこのリングに登ります。少女の名は西尾美香。憧れの舞台に深々と一礼して今リングインです。第2試合シングルマッチ20分一本勝負を行います。青コーナー130パウンド西尾美香、2000年度の新人王西尾美香です。赤コーナー130パウンド藤井美幸、その西尾の挑戦を受けます藤井美幸。小林秀樹、20分一本勝負、2000年度の新人王の西尾美香、平成8年組の藤井美幸、今日はこの2人の対戦ということで大田区体育館の試合が始まります。さあまずは西尾がつかかっていった。西尾がまず開始のゴングを待たずに藤井につかかっていきました。逆襲です。藤井美幸、解説は宮本さんです。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。やはり西尾、やはり新人王としての自覚が出てきたんでしょうかね。いきなりまず突っかけていきました。そうですね、まあ全日本女子もですね、まあ新人がなかなかこう何年か育たなくてですね、はい、新人王誕生したのは中西以来もうまあ4年ぶりということなんですけどね。前回行われたのはその平成8年組藤井美幸がいた時行われて以来の新人王決定戦、減らした知恵を下してこの今藤井に捉えられている西尾美香、西尾が2000年度の新人王ということになりました。まあこの新人王決定戦、まあ宮本さんご覧になったと思いますが、はい、なかなかいい戦いをしていましたね。そうですね、寺下選手がね、だいぶちょっと持病の腰を悪化してましてですね、はい、まあ本来のコンディションじゃなかったですから、はい、まあ、西尾君の方がもちろん実力的には上だったんですけども、まあ、やっぱり生涯一度のチャンスをねものにしたわけですから、はい、今日もまあ最初からね本当に積極的に攻めてきますよね、はい、その西尾美香です。半年間代々木クラブ、これはアマレスのクラブです。ここで修行をしています。代々木でのアマレスマッチ、全日本選手権出場も果たし、まあ、レスリングが根底にあるプロレスラーと、それがこの西尾美香です。その西尾を完全に藤井が捉えています。藤井はこの西尾に2回以上もうすでに敗れていると、対戦成績はもう宮本さん今や互角といった感じになってしまいましたね。そうですね。さあ腕を逆方向にねじ上げていきます。藤井美幸、やはりこの平成8年組5年のキャリアがあります。どうしても今日は負けるわけにはいかない藤井美幸、今日の相手の西尾に対しては抑え込みに持っていかれると精神的にも向こうのペースになってしまうと、やはりこの西尾の抑え込みというのは一つのキーワードですよね。やっぱりまあ、アマレスやってた分もね、ありますから、そういうなんかコツを知ってますよね、はい、その西尾に抑え込みを出させない展開にしたいのがこの藤井美幸です。今一方的に左手を痛めつけています。さあ髪を掴んでコーナーポストに叩きつける、そして腹部のあたりを蹴り上げていきます藤井、まあ、レスリングをやっている西尾は力が強いので、さあ丸め込んでいった西尾、ロープに足がかかります。その手足が長くて力が強いところを今日は警戒したいという藤井、一方の西尾です。
髪を掴んで豪快に投げていったヘアホイップ。もう一発。一昨年の秋行われたこの大田区体育館でジャッキー佐藤さんの追悼大会、西尾は観客としてここに来ていたと、そしてプロレスに感動したということを話しているんですよね。あ、そうですか。非常にそういった意味では今日はプロレスラーとしてこの憧れのリングに登っています。本人は信じられない、緊張していますというふうに試合前話していました、その西尾。しかしその緊張は微塵も感じさせず、先輩の藤井に対してボディシザースしっかりと捉えています。観客として来た時は広くて雰囲気のいいところだなと思ったと、今日はこの観客の満員を満員の観客を飲み込んだ大田区体育館、その西尾がいかにアピールできるか。逆に今度は藤井です。体を逆にねじっていきます。サソリ固めの体勢に入れるか藤井。どっかりとのしかかっていきます。まあ、宮本さんの目からご覧になってこの西尾、まあ、気持ちは非常に強いものがあると思うんですが、顔は一見ちょっと優しそうな顔してるんですけど、非常にあの負けん気の強いね、はい、あのプロレス向きの性格ですよね。なるほど、はい。まあ、寺下もそういうタイプですから、今年の新人2人ともそういった意味では非常に期待できますよね。そうですね、まあ、最初5人入りましたね、やっぱり2人しか残らなかったんですけども、はい、まあ、やっぱり本当に、まあ、同期2人というのはちょっと寂しいんですけども、まあ、本当に頑張り抜いてほしいなと思いますけどね、はい。さあリング中央ロープに手が届くか。今西尾ようやくサードロープに手が届いています。ストンピング藤井美幸。西尾は168センチ、62キロの体格があります。この体格に強い気持ち。そしてここでさあ取っていった、素早い動き西尾美香。カウンター2つ。さあ藤井美幸を間髪入れず髪を掴んでヘアホイップから、さあ今度はどうする。5分経過。この次の攻撃をどう見せるか。藤井を巴投げですね、巴投げで投げていきました。西尾美香です。自分の課題はジャンプ力、そしてこの展開する力だというふうに語っていた西尾、今日は素早いところを見せています。さあ首を掴んで首投げ。だいぶ藤井が痛められている。怒りの平手藤井美幸。いやもうこれ以上負けたくないというふうに話していた藤井、やはり気合が違います。そのまま柔道足をかけていきました。柔道投げです。お互い今日はなんか気合が違いますよね。そうですね、やっぱり新人王の肩を背負ったね、西尾もこう負けん気でいきますしね、はい、藤井はもうそれ以上にもう負けられるかという、ね、気持ちが、ね、あの出てますよね、はい。西尾は過去の新人王はそうそうたるメンバー、その名に恥じないように今日は頑張りたいというふうに話していました。一方の藤井としては2回も負けてもう同じレベルに来ていると思われるのはとても嫌だという気持ちがやはりあるようで、今日はやはりその藤井の気持ちも出ています。そしてそれに対して西尾、あ、これは西尾の鼻のあたりから流血でしょうか。鼻血を出しています。今日のファイトお互いに非常に気合が入っています。そして平手打ち、先ほどのお返し西尾美香。藤井美幸コーナーポストに叩きつけてエルボーかわした藤井、ポイント見せて、さあ髪を掴んでどうする。フライングメイヤー豪快に見せてきました。藤井美幸です。大田区体育館、観客からの拍手が起きます。もう一発。さあ西尾完全にブロッキー状態か。カウンター2つ。そして藤井としてはこの鼻血を出している西尾を抑え込みで抑え込めるか。しかしトップロックから投げていきます。さあこのドロップキック、西尾美香、課題はジャンプ力だと話していました。そのジャンプ力を見せてドロップキックです。そしてこの抑え込みだ。カウントは2つ。今日は藤井美幸意地で返していきます。やはり宮本さん、この抑え込みですよね。そうですね、今もあのいいタイミングであの捕まえたんですけどね、アマレス出身の西尾美香、この抑え込みが出れば西尾のペース、一方の藤井としてはこれを出させたくない。さあトップロープからどうするんだ西尾、声を出してからボディープレス、トップロープから行きました。そしてがっちりと、あ、レスリング流の抑え込みを藤井美幸が2カウントで返す。前女の基本でもありますこの
がっちりとした抑え込み、藤井は意地で返していきます。しかしその藤井はグロッキー状態、そこにミサイルキックが来ました。ミサイルキックからそのまま抑え込み、今度は3度目です。それでもまだ藤井肩が上がります。前回2月25日の後楽園ホール、寺下を抑え込んだ時にもこのミサイルキックが効果を上げていましたが、それに対して藤井エルボーバット、そしてフェイスクラッシャー、脇を取っていって、ここは藤井の抑え込み。さあ意地の張り合いという形になってきました。5年のキャリアが意地を見せるか、それとも新人王のプライドか。ミサイルキック藤井美幸、そして鼻血が出てグロッキー状態の西尾ですが、ここはブリッジ。さあ隙を見せずにそのまま藤井、次の攻撃、トップロープからのミサイルキック。お手本はこうするんだと言わんばかりの藤井美幸。そしておお、これはラマヒストラでそのまま固めていってカウント3つ。最後はラマヒストラル、やはり抑え込みではないところに去年のキャリアの位置ですか、宮本さん。そうですね、まあ、同じようなペースで戦ってたんですけどもね、やっぱり最後、まあ、本来はああいうラマヒストラルの返し技でねやりたくはなかったんでしょうけども、やっぱり、まあ、勝つということが第一条件でしたからね、今日は。藤井美幸、2000年度の新人王西尾美香を最後は自らのプライドにかけて下しています。体育館に上陸、暗黒の暴走ハリケーン、ブラックジョーカーの入場です。アテナを乗っ取る、その目標を着々と進め、 DRA のコーナーも新設、まさにやりたい放題のブラックジョーカーは未だその勢い、衰えることを知りません。今夜のターゲットは日本かよにあらず、リングサイドの MC 席にあり、暴走ハリケーンは今夜はアテナを丸ごと飲み込もうとしています。さあ今イーグル沢井は実況席へ、そして井上貴子は MC 席のパイレーツ、まさに鋭い線を送ります。全てを破壊していくその勢いはまさに肉弾トルネードか。暗黒の暴走ハリケーンブラックジョーカー、今横断体感のリングに舞い降ります。美穂佳代がその入れ出しはインディアン、今宵大田区体育館でついにブラックジョーカーのその息での音を止めるか。青いインディアン能見佳代、そして赤い羽のついた脇澤美穂、今夜の合言葉はストップザブラックジョーカー、格闘女神アテナを守る最後の砦となることができるのか。約束の大田区体育館へ美穂佳代、いざ出陣です。第2試合シュートダウンアップブラックジョーカータッグマッチ30分一本勝負を行います。青コーナーブラックジョーカー LLPW 認定6人タッグチャンピオン140パウンド井上貴子、スタンガンを右手に、まずはブラックジョーカー井上貴子です。
この時間コーナーブラックジョーカー LLPW 認定6人タッグチャンピオン並びに LLPW 認定シングルチャンピオン242パウンドイーグルサマーヒー、そして絶好調の肉弾ファイターイーグル沢井です。赤コーナー全日本タッグチャンピオンチーム130パウンドノーフィーカン。さあ、そしてストップザブラックジョーカーなるか、大見佳代です。同じ価格コーナー全日本シングルチャンピオン135パウンド脇澤美穂、そしてアテナの砦となることができるか脇澤美穂です。笹崎克美。さあ、インディアンのいでたちで登場しました。さあ、ゴングの前に飛びかかっていく美穂佳代です。まずは美穂佳代が先制攻撃を仕掛けていく。ここでゴングが鳴り出されます。シュートダウンアット BJ ブラックジョーカーの狩ることをできるのか美穂佳代の戦いです。さあ、宮本さん、美穂佳代ですけれども、この大田区でなんとかこうブラックジョーカー息の根を止めたいという思いがあるようですけどもね。そうですね、まあ、脇澤選手がね、もうずっと叫び続けてきてるんですけどね。そうですね、これまで何度となく幾度となくこのブラックジョーカーの前、その壁を壊そうと試みましたが、これまでは全て弾のけられてきました。思いは去年のお台場、そして代々木第二体育館、いずれも敗れてきた美穂佳代、この大田区までにはいつまでもファンに負けるところを許すわけにはいかないということですか。あっと、何かを取り出した。あー、インディアンのペインティングにしてやろうということか。アテナジャックを繰り返すブラックジョーカーに対して、宮本さん、これはささやかな抵抗。そうですね、あー、ちょっと鼻のあたりも、これはまるで鏡を見ているようですけども、鏡も用意していました。イーグル沢井の鼻から青いペイント、これは何か鼻水のようにも見えて取ります。まずは序盤戦主導権を心理的な面でも握っていきました。さあ、そしてリング上は脇澤とイーグル沢井になりますが、さあ、その怒りが爆発しなければいいんだが、脇澤そのまま投げっぱなしていきます。イーグル沢井、これがパワーファイター。やや気合を入れたと、そしてメガトンアタックです。気合を入れたイーグル沢井の表情ですが、しかしながらペイントによってどこかユニークになっています。今度はブラックジョーカー井上貴子の登場。あの左の脳のあたり、何重にもテーピングがしてありますが、宮本さん、先日25日の後楽園ホール、この井上貴子は脇澤美穂とドローという試合がありました。そうですね、20分フルタイム戦ってですね、はい、しかもあのテーピング具合だとかなり悪いみたいですね。竹下さん、はい、どうぞ。この試合で脇澤は井上貴子のスタンガンを奪って、はい、井上貴子と引き分けに持ち込みましたよね。で、今日なんですが、はいはい、今日はどんな手を使っても勝ちたいと。そうですね。で、何か秘策があるんですかと聞いたら、はい、楽しみにしていてくださいという言葉が返ってきました。僕、コーナーサイドのロープすごい気になるんですけどね。ロープがありますよね。入場の時に持ってきたあのロープ、果たして何か最後の策として使うことがあるんでしょうか。おっと、ミサイル、110キロのミサイルキック。一気に形勢が逆転という状況になりました。パワーボールから早くもホールの体勢は井上貴子です。脇澤がカットに入ります。とにかくこれは能見の言葉ですけれども、これまで何度も何度もブラックジョーカーの前に立ちはだかって何度も負けてきて、もうこれ以上ファンの皆さんを待たせることはできませんというふうに語って、あーと、ロープが出た、脇澤美穂のロープが出た、イーグル沢井の首元。さあ、このロープが早くも序盤戦で火を吹きます。イーグル沢井を首につないで、まるで犬の散歩状態だ。イーグル沢井の首に巻きついたロープを脇澤美穂、あーと、ご覧のような苦悶の表情、イーグル沢井です。今までのこの前女の若手との対戦の中でこんな苦しい表情を見せたことはありません。苦しい苦しい状況、イーグル沢井。さあ、こちらは起死回生、チャンスを迎えた脇澤美穂だ。そして、これはコーナー、おっと、 MC 席が襲われているでしょうか。
井上貴子が MC 席をどうやら襲っているようです。ちょっと上下の放送席から死角になっておりますが、あ、井上貴子がパイレーツの辺り MC 席を襲っていきます。下りください。その間に脇澤美穂はイーグル澤井をこれはコーナーにぐるぐる巻きに、お気をつけください。選手の間に大変危険です。脇澤の動きロープでくりつけてます。記録上げてください。イーグル澤井の動きを完全に止めようという状況です。収まりください。さあ一方井上貴子は花道の方を突き進んでいくという状況です。井上貴子は放送席を襲い、そして能見佳代を花道の向こう側連れ去りました。一方脇澤はイーグル澤井を完全に捉えています。さあそして脇澤がマイクを持った、マイクを持った。この脇澤の上足に、あ、隠れていた風間が出てきた。怒り爆発、怒り浸透に達します。風間瑠璃が怒りの表情、ボンレスハムというあの発言に対して完全に怒り、おーっと脇澤美穂、これはうまくかわして相打ちを誘います。脇澤が今度は風間を捉えた。あ、場外戦で脇澤美穂孤軍奮闘です。このニュートラルコーナー捉えられたイーグル澤井はまさにボンレスハム状態。今レフリーがその紐を解こうとしていますが、固く固く結びつけられています。さあ一方場外では脇澤美穂が風間瑠璃、2回の風間瑠璃を完全に抑えて場外戦での主導権を握っています。脇澤美穂です。さあ井上貴子にも、おっと脇澤が襲いかかっていく。完全に宮本さん、今日の脇澤のこの気持ちというのを改めて聞きたいと思いますが、いや本当ですね、もうインディアンスタイルに変身したかと思うとね、はい、もうあのロープで、さあそしてボディスラム捉えられていた能見佳代も、さあ赤コーナー、そして青コーナーは脇澤美穂、美穂佳代がさあ取り手となる、その決意のダイビングヘッドバットプレス、ホールに行く、カントは2つです。まだリング上は左足負傷の井上貴子1人、ニュートラルコーナーまだロープに捉えられているイーグル澤井、なんとか風間がそのロープを解こうとしていますが、ここは劣勢が続いていきます。あっと井上貴子がここはうまくかわしていきました。そしてバックを取ってバックドロップ、ニュートラルコーナー、おっとトップロープに脇澤美穂が登っていますが、この辺はよく見えています。井上貴子、井上貴子と宮本さん1対2の状況になっておりますけどもね。あーっとダブルリストアーム、早くも大技を出していきます。もう今がチャンスですよね。そうですよね、はい、まだイーグルのロープはどうでしょうか。武田さん、はいどうぞ。もう風間瑠璃が一生懸命解こうとしているんですが、なかなかこれは解けませんね。もう少し時間かかるかもしれません。そうですか。あ、今取れましたね。あ、今取れましたか、さあしかしこの間にどうか、カウントは2つ届きません。あ、逆に能見がカウントを取られる。カウントは1つ。ちょっと宮本さん、イーグルのロープ、これ、アテナファンとすれば、あー、解けました。イーグル澤井がここに復活。一気に勝負を決めたかった美穂佳代ですが、ここでイーグル澤井が復活します。バックを取ってジャーマンスープレックス投げっぱなし、しかしイーグル澤井です。あー、1人で2人をなぎ倒していくイーグル澤井、足を引きずる井上貴子の傍ら、今度は私の出番とばかりイーグル澤井が主導権を掴んでいきます。そして110キロ飛んでいく、ここはうまくかわします。そしてダブルレッグブリカードロップ、脇澤がイーグル澤井を抑えに行きます。さあ能見はここをチャンスとしたい。あーとスタンガンだ、後ろからは風間瑠璃です。スタンガンを手に取ったのは逆に井上貴子です。25日の後楽園ホールでは、あーっとスタンガンが相打ち、なんとイーグル澤井にスタンガンもみ合い、能見佳代がそしてスタンガンを手に取りました。イーグル澤井はここで再びここで先頭不能となります。スタンガンの魔の手が井上貴子を捉えました。
あ、脇澤トップロープ、風間の右、風間の右にやっていく。いや、宮本さん、今日は頭を使った試合をしたいという三岡雄だったんですけども、いや、なんかもう意外な展開ですね今日はね。百戦錬磨のブラックジョーカーに対してこの戦いですね。なんかブラックジョーカーちょっとね、チームワークもう完全に乱れてしまいましたね。そうですよね。脇澤が挑発して風間の平常心を失わさせ、そしてスタンガンを取り上げてのこの一方的な展開にさあなっていくでしょうか。パイレーツにとっては PRA のコーナーの取り戻さなければならないというレギュラー剥奪のピンチ、最後に立ちはだかる最後の決意、美穂佳代。果たしてこのままブラックジョーカーを手玉に取ることができるでしょうか。まだイーグルサワイはリングサイド、体がおそらくしびれていることでしょう。この間に井上貴子は孤軍一人ぼっちという状況、リング上です。左足を引きずるミサイルキックのオンパレード。さあ今度は青コーナーから間髪入れず脇澤が飛んでいく。ボディースラムからまだイーグルサワイはあのスタンガンを食らってしまっています。久々に宮本さん、スタンガンというのを目の当たりしましたけども、じゃあやっぱりあの怖い競技ですね。怖いですね、はい、おそらく、まあ、これを食らった選手に話を聞いたことがありますが、体がしびれているような状況、半身がもうこう動かなくなるような状況で、さあ飲み会がホールドセー持っていくか。カウントは 2.5、 2対1の状況が続いていきます。リング上では2対1の状況です。井上貴子の左足はこれは非常に厳しい状態。さあフィッシャーマンバスター持っていく、ホールのチャンス、美穂佳代ブラックジョーカーから明日の勝利のチャンスを迎えている。ダブルリストアームサルト、イーグルサワイが、イーグルサワイがまた復活。間一発イーグルサワイが間に合います。スタンガンによって体がビリビリとしぶれている状況、イーグルサワイが間に合いました。さあしかしここはチャンス、潜在一遇のチャンスを迎えています美穂佳代です。ここはツープラタンの攻撃に持っていきたい。さあ、ああ後ろからイーグル沢井が間に合う、後ろからイーグル沢井です。宮本さん、ここまで2度チャンスがあったと思いますけどもね。そうですね、もうちょっとイーグルは1回ってしまいましたからね、もう難しいです。ああトリフリーをなぎ倒していきますイーグル沢井です。ここからはちょっと、あーっと、そして強烈な喉輪落とし、イーグル沢井です。井上貴子は左足を負傷している、足を引きずっての戦いが続いていく。そして三度スタンガン、そして三度スタンガン、あーっとスタンガンが能見佳代の体、脊髄あたりを襲います。脊髄、そして脇澤、あーっとレフリーだ、あーっとレフリーにスタンガン。これは今宮本さんどういう状況ですか。そうです、本来はこれ反則もんでしょうけどね。そうですね、これではホールを取るレフリーがいません。ジャーマンスープレックスホールド、しかしそして能見はダブルリストアームホールド、しかしパントを取るレフリーがいません。あとダブルレッググリカードロップは風間留、3対2の状況になっている。そして裏剣は井上貴子、リング上は大変な混乱状況となっています。レフリーがスタンガンを浴びて動くことができません。本来ならば宮本さん、あれは反則なわけですよね。そうですよね。そして風間留も入っております。あーっと水をかけて目を覚まそうという風間留です。ここは一気にゲージ、あーっとここでゴング、ここでゴング、これは反則を取ったか。場内のアナウンスを聞きましょう。反則勝ちは美穂佳代です。あの井上貴子のスタンガン攻撃が反則攻撃とみなされまして、反則攻撃で勝者は美穂佳代。これは宮本さん、そういう判定でよろしいですかね。そうでしょうね。まだまだ納得いかぬブラックジョーカーです。ブラックジョーカーの3人がレフリーに対して注文をつけていきます。ゴングは鳴っています。12分57秒、美穂佳代がついにブラックジョーカーを止めました。さあそしてインディアン美穂にマイクが渡されます。
ないかよ。やっとまともに言ってきたな。挑戦してあげたくて、開けてもよくってよ。お前ベルトはずっと前のもんじゃないからな。よく磨いて待っときな。私はな、いつも磨いてんだよ。お前が巻いたら錆びちゃうかもな。さあ、脇澤の挑発に対してブラックジョーカー、再びリング上が大混乱になっていきます。大混戦のこの、一本勝負、しかしながら試合はブラックジョーカーの反則によって明海は勝利を掴んでおりますが、まだまだ体力が有り余っているという状況。イーグル澤井、そして宮本さん、全日本シングルのこれは脇澤からの風間に対する逆指名と見ていいですか。そうですね、とりあえず挑戦してこいということでね、風間もなんかあの表情は受けたような感じですね。今度は反則抜き、正々堂々とした戦いをということで、全日本シングル脇澤美穂、風間瑠美を逆指名、風間が受けるという格好になっています。さあ、まだまだ怒り冷めやらぬブラックジョーカーでありますが、 MC ソキ、そして実況席を挑発して、さあ最後にイーグル澤井の雄たけびです。大田区体育館の暴走ハリケーン、その勢いはまだまだとどまることを知りません。お前が負けたんだから違うとこに立ってあげよ。僕は簡単としか帰れんだよ。さあ、しかしながら退場していくブラックジョーカーを尻目に、宮本さん、ミオカイは初めてブラックジョーカーに勝利を収めました。そうですね、まあ、どんな形であれね、これはもう大きな自信につながったと思います。はい、ついにミオカイをブラックジョーカーを初めてストップしています。こんな形じゃ納得いかないんで、絶対またやらせてもらいます。また応援してください。絶対勝ちます。怒り覚えたよ、こういう展開になるというのは僕らにとっては驚きだったんですが、どんな風に、何がどんな風に驚きなんだろう。まあ、脇澤がやって反則攻撃、そして最後反則負けという形になったわけですが、レフリーもおかしいんだ。あれ、怒りの方が大きいですか。今凶器使ったから反則だって言うんだったら、向こうも使ったでしょ。対処理な、私なんて出てないもん。これから試合よって感じよ。本当に出させない。あのレフリーに対してああいう行為をしたということが反則負けだったと思います。レフリーが気絶してから悪いんだろうよ。お前寝くまで聞くまでできてねえんだよ。レフリーはあれどうすんだっちゅうの。負けてないでしょ。負けてないよ。カウント入ってんだよ、スリックしきっぱりと。聞こえないふりだよ、あれじゃ、何回も入ってるもん。そういった意味では納得できない気持ちが強い。今後、まあ、脇澤は風間さんの指導ということになりましたが、まあ、リング上のアピール通り受けると。受けてやってもいいよ。面白いじゃん。だって別に逃げる必要もないしね。ただベルトを失いたいだけなんだから、彼女の場合。でそういう気だったらいいよって。別に欲しいベルトでもないけど。そうですね、今更、今更って感じですけどね。脇澤がチャンピオンだったことすら知らなかったから。
2冠らしいんですよ。全日本タッグも持ってるらしいですよ。そんなのあるの？まあ、どん底に突き落としてやるのが一番いいんじゃない、うん、まあ、結果だけを見ると今日はアテナジャックというのが失敗したということで、してないんですよ全然。本人たち納得いかないっつってんじゃん、うん、無効でしょこの試合は。だって私出てないもん、しびつけられない。じゃあ今後もこうやってのプレーは続けていくと、うん、続くんじゃないの。一番ファンが支持してくれるからね。それをアテナジャック喜んでるファン多いじゃないの、うん、本当にそうですねって言ったよね今聞き逃さなかったからね。ちゃんと撮ってね、音声さん撮ってね。ちゃんとそこちゃんとね出してね。アテナのスタッフもそう思ってんだから。ありがとうございます。悔しい。でも自分もう全然ダメだったんで、本当すごく自分に対してもイライラした。今度ベルトをかけて花丸美と戦うことになりました。もう今まで遠回りで直接行ってなかったんで、今日初めて直接行ったんで答えがすぐ聞いて、やってもらえる時ってもう次は皆さんにいい試合を見せして、本当皆さんと一緒に喜んで勝ちたい。勝つまでやります。勝つまで、はい。今日はまあ無効試合、この結果にはもう全く納得がいかないですか。はい、勝つまでやるって言った以上はやります。ずいぶんやっぱりブラックジョーカーとの試合をやるということは体としてもダメージが大きいと思うんだけど、今日なんかもスタンガンでやられたりして、やりがいがあります。今はもうじゃあ戦いたい気持ちでいっぱいですか。そうですね、すぐにでも組んでほしいです試合。全場全面戦争 Free the Shock of Quake Blue Corner All Japan Women's Pro Wrestling Manon Toyota Fumiko Marikawa Las Cachorras Orientales Esco Mita Mima Shimoda。全場全面戦争3、今宵合戦の舞台は満員御礼大竹体育館。歴史と伝統のこの聖地に反全場軍の入場です。さあそして白いコスチューム、今夜全場に反旗を翻す反乱軍についに全場の一生天女豊田真奈美が加わります。豊田真奈美から前川久美子、そしてラスカ町ラスオリエンタレス三田悦子、下田美馬順にエプロンサイドリングに上がります。さあ豊田を加え生き高まる反戦女軍、堂々リングに登場です。
奈良江高橋。決戦の時は近づきます。安南軍の待つそのリングに遅れて入場、新生全勝軍です。今夜の一戦は過去2戦と一味違います。なぜならば時代を築いた豊田真奈美が反選挙軍に名を連ねました。新世代の到来を確固たるものにできるか、もはや時代のリバースは許しません。新生選挙軍です。本日のセミファイナル全場全面戦争3 The Shock of Quake イルミネーションマッチを行います。青コーナーラスカチョーラスオレンタレス 3WA 世界タッグチャンピオン145パレス下田美馬。大きな歓声です。反全場軍下田美馬がコールを受けます。ラスカチョーラスオレンタレス 3WA 世界タッグチャンピオン165パーズ三田悦子。そしてラスカチョーラスのもう一人三田悦子です。同じく160パーズ前川久美子。ガンをかぶかぶりました前川久美子。同じく150パーズトヨタこの人の動きに注目です。トヨタマナミ。我が子が135パーズ中西桃江。一方新生全女軍団まずは中西桃江です。175パーズ高橋七重。下田を挑発します。高橋七重。チャンピオン160パーズ渡辺智子。オールパシフィックのチャンピオンです。渡辺智子。同じく 3WA 世界シングルチャンピオン170パーズ伊藤香織。そして赤いベルトを持つ全力軍団のエース伊藤香織です。この一戦はイルミネーション形式で行われます。負け抜け勝ち残り方式です。1本取られたものはリングの外へ出され参加権がなくなります。最後までリング上残っている方が勝利、つまりは4本取られた時点でそのチームの負けとなります。負け抜けのサバイバルマッチイルミネーション形式でこの試合は行われます。さあリング上対峙する8人です。反全女軍に黒いコスチューム豊田真奈美が名を連ねました。おっと伊藤香織に挑発。そしてゴングの前に試合が始まっていく。豊田が全女軍団のエース伊藤香織を捉えていく。さあそして4人で踏んだり蹴ったりやりたい放題。ようやくここで間に合うジャーマンスープレックス。伊藤香織がそして見てスコアを捉えます。早くも4人タッグマッチは場外乱闘にも連れ込む。まずは渡辺が前川を捉えます。そして伊藤香織が三田悦子。さらには豊田真奈美を中西桃江が豊田と下田を捉えて、さあそして高橋七重が早くも場外担当を取っていく。トペを担当していきます。高橋七重のトペ担当。そして今度は中西桃江がいる。さらには渡辺も控えている。三角飛びは中西桃江。あっとこれは吉しかしながら渡辺智子は完全に前川と二大スコを捉えています。さらにはリング上は伊藤香織だ。さらにはリング上伊藤香織。さあ飛んでいく。あっとこれはいい位置。伊藤香織と渡辺智子が相打ちになります。さあそして場外にグラントをしていく。全場全面戦争3は序盤から激しい展開になっていきました。序盤からの場外乱闘です。竹下さん、はいどうぞ。 MC 席、下田が中西を捉えて MC 席が今大変なことになっています。そうですね、固くなに動こうとしない塩野春夫さんご意見番の姿も確認できますが、あーっとしかし中西はここから上がっていく。あーっと渡辺が
そして伊藤パイプ椅子、伊藤薫はセスペンス、渡辺智子は花道ラリアット、8人が4人が4対4の状況で、場外非常に激しい展開になっています。やや収拾のつかない状況となっている。あ、そして何か、これはテュータ真奈美が持っているのは何ですか。何でしょうね。あ、何か炭酸を、おそらくお客さんが持っていた炭酸ジュースを手に取って、伊藤や高橋奈々江にかけていったようです。そしてさらにトヨタ真奈美は場外乱闘に持っていくのか。場外乱闘に持っていく。あと椅子が散乱するような状況になっています。まだリング上は空になっています。リング上は空になっています。さあトヨタ真奈美は強に高橋奈々江を攻めていく。トヨタ真奈美が必要な高橋のを捉え、そして攻撃を続けていくパイプ椅子。大変な断混乱、まさにこれは戦争です。女同士の激しいバトル、戦争になった。全女全面戦争3、ラウンド3は大変な戦争状態です。ゴングが鳴る前に聞こえたのは新生天女軍でした。しかしながらその後は場外乱闘になって、もうこれは収拾のつかない状況になっています。ミタエスコは今鉄フェンスをリング上に、そしてタイプ椅子をリング上に持っていく。中西とミタエスコのやり合いになっていた。トヨタは高橋を捉えている。そして中西とミタエスコがパイス椅子を持ってのやり合いになっていく。場外乱闘、あーっとパイプ椅子取っていく。一つ二つと積み重なれていきます。一体この状況はどう移り変わっていくんでしょうか。超満員の大田区体育館が総立ちでこの状況を見つめています。ようやくリング上に8人の選手が戻ってきます。まさに戦争状況と化しました。全場全面戦争、これがラウンド3です。どうやら主導権は反全女軍が握っているようです。一体ここから何を見せようというのでしょうか。まずはテスフェンス、テスフェンスを持ち上げたミタエスコです。さらには連続のパイプ椅子を新生全女軍の上に並べて、ああ、これを落としていくのか。下田美馬が降臨する。テスフェンスの重さがずしりと鈍い音を立てました。いやー、宮本さん、まあ、このフェンス攻撃はね、はい、あのラスカスのお箱だったんですけども、はい、これをやるのは久々ですよね。あーっと、そして早くもジャパニーズオーシャンホールを取りに行った。トヨタ真奈美カウントはわずかに2つ、あと1つ届きません。そして宮本さん、このトヨタの去就に注目が集まったわけですが、そうですね、あの早速伊藤にですね、はい、この竜巻原爆をね仕掛けに行ったというのもですね、やはりあの 3WA を去年の9月に奪われたのがですね、好感なんですけども、やっぱり赤いベルトというものをねやっぱり意識してるんだなと思わせますよね。この今年の正月、堀田が反旗を翻し、この全女全面戦争が勃発しました。その後の動き、一体このトヨタ真奈美がどう動くのか注目されたわけでありますが、 2.12 博多で堀田とトヨタが握手をしました。さらにその後 2.25 後楽園ホール、正式にトヨタ真奈美は反全女軍参入を表明しました。そうして迎えたこの全女全面戦争ラウンド3です。過去の対戦成績は1勝1敗という状況の中、今回の一戦は一味違う意味合いが持たれています。ですから、おーっと伊藤薫、ここは古文奮闘、そして素早く中西桃江にタッチします。リング上は中西と、そして2対1の対戦になりました。激しい激しい低空ドロップキック、3連発4連発5連発、まだ行きます。中西がまだ打っていく低空のドロップキック、これが中西、時代のリバースは許さない。その気持ちを見たエスコにぶつけていく。あー、いつもながら宮本さん、中西の気迫というのはね、いやーますね、今のまあすごいですよね、もうやられてる見たもなんか呆れ返ったような顔してますよね。そうですね。さあ、しかしながらまだこの勝負、6分が経過していますが、あっとクロスショップ、ダブルチョップで形勢逆転です。
まだ4対4の状況が続いていきます。この試合はイルミネーション形式です。勝ち抜け負け抜け方式となっています。勝てはリング上にとどまり、負けた場合はリングを去らなければなりません。負け抜けのサバイバルマッチレースとなっていきますが、まだリング上は4人が戦っています。リング上は前川と、そして中西、さあ島田美和が待っています。トヨタ、マナミを加えたこの反前女軍が一体どういう戦いを挑んでくるのか。あーっと飛んだ三角飛び中西桃江です。そして平成8年組のもう一人、高橋七重にスイッチ。あーこれは必要なストッピングを続ける。紫のコスチューム同士、前川と高橋七重、必要なストッピングから、さあロープに打ってラリアットかわされ、あーっとバックスピンキック。もともとこの全面戦争、一番初めのきっかけは宮本さん、この前川の渡辺への裏切りからだったと思いますけどもね。そうですね、まさかこういう形にね、はい、発展するとは思いませんでしたけども、しかしながらどこか、あーっとまたこの辺りも強烈な蹴り、どこかそれ前は控えめなイメージがあった前川ですけど、今は完全にね、話題の中心になっています。さあここで再び3人4人が乱れ合います。高橋七重がボディアタック、中西桃江がボディスラム、そこに高橋七重が背面プラッチ、あーっとしかし前川よく見ています。この辺りも成長著しい前川、完全に、この前女の全面戦争中心人物に成り上がっています。顔面へのキックです。さあそしてこれはニュートラルコーナートップへ登ってどうするか、高橋七重がどうするのか。ここはそのままなだれ式のブレインバスターです。高橋七重がなだれ式のブレインバスター、前川を捉えています。そして中西桃江のボディープレス、さらにもう一度引くか、今度はコーナースプラッシュです。7スプラッシュを見せました。この辺の連携はさすが新生全女軍です。流れるような連携、宮本さん、連携という点でこの両チームどうご覧になりますか。そうですね、今のところはね、新生世代といいますか、はい、そっちの方がちょっと上回ってるかなと思いますから、ね、はい、ただ、この反乱軍もですね、ラスカ町、それからもう百戦錬磨の2人が揃ってるわけですね。そうですね、前川を除けばですね、はい、豊田、三田、下田といえばこれ62年組の属性なんですよね。ラスカ町ラソーレンタレスの2人、そしてトヨタマナミ、いずれも昭和62年デビューです。そういった意味では同期になるわけですけれども、さあニュートラルコーナーの攻防です。どちらが主導権を握っていくのか、おっと危ない前川がニュートラルコーナーからずり落ちようというかというところ、高橋七重、そしてニュートラルコーナーにはラスカ町ラソーレンタレスの2人が待っています。高橋七重を3人がかりで捉えて、そしてここは抱え上げて雪崩式、そのまま落としていきます。ここまでは早くもトヨタマナミのジャパニーズオーシャンサイクロンホールドが飛び出しておりました。ああ平手打ちからバックドロップです。垂直落下式のバックドロップ、高橋七重です。この8人の中では非常に恵まれた大使を持っています高橋七重。平成8年組は中西桃江と並んで一番若い部類に入りますが、この新世代新生全女軍、今年の1月にはラスカチョーラスオリエンタレスにあの 3WA のタックのベルトを奪われています。あーっとすごいミサイルキック、中西桃江があっという間に飛んできて、そして背面プラッチャーです。さあこれで3つを取るのか、ハントは2つ、イルミネーション形式、まだ1人も消えていないこの序盤戦です。丸でこんな前川、高橋、これは危ない、ハントは2つ、もう一度チャンスを持っていくでしょうか。かかとをおっと丸め込んだ、今度は高橋、これはうまい、丸め込んでカウントは2つ、なかなか序盤からこれは瞬きできぬ状況、展開が続いていきます。あっと2段蹴りだ、これで決まるか、カウントは2つ、あー両者の思惑、意地が交錯します。かかと落としで、まずは高橋七重が消されます。前川久美子、高藤投手から高橋七重を捉えました。これで新生全女軍がまずは1人減っています。あーしかし渡辺、ラリアット、ポイントは2つ、
さあ宮本さん、まずは前川がアーと消えるという格好、まずハンゼン・ジョブンが一歩リードと見ていいですか。そうですね、まあ、高橋一応リタイアになりましたからね。高橋七重は試合をすることがもう許されなくなりました。イルミネーション形式です。ですから現在はハンゼン・ジョブンがトヨタ前川三田下田の4人に、あっとドラゴンスクリュー、強烈なドラゴンスクリューです。そしてフットスタップは伊藤薫、分断に行くのか、中西も前が飛んでくる、そして足音の字に捉えています。あっと高橋は参加してはいけませんが、ダイビングボディープレスです。もう一度中西が飛んでいく、足音の字に捉えているのは渡辺智子です。ドラゴンスクリューから、さあここは前川の足をまずは攻めていきます。完全序軍は4人に対して、新生前序軍はこの段階で高橋七重のいない伊藤渡辺中西の3人になっています。劣勢に立たされる格好です。ここで渡辺と中西がスイッチです。さあ目まぐるしい展開です。一瞬たりとも目を離すことが許されません。前川に対して、あっとモンゴリアンチョップだ。中西桃江のモンゴリアンチョップを見せました。コーナーに振るのはもう一度ムーンサルト、軽快な時カウントはどうか、カウントは渡す。先ほどのドラゴンスクリュー、そして足音の字で前川もやや足のあたりを痛めているはずですが、その足強烈です。すごいなという、宮本さんこれどよめいてますね。いや今のキック結構いいところに入りましたからね。東満員満員御礼の大滝体育館がどよめいています。歴史とドーと、ここはひねっていくが、ホールの体勢は三田悦子です。伊藤が間に合いました。ラナーラッチに持っていこうかというスタンディングからの中西桃江でしたが、ここはあーとデスバレーが出てくるか、デスバレーと、そしてかかとの合体はない、かかとの合体はない、なんとか、ね、中西が逃れようとしていません。ラリアット渡辺智子です。あーパイプ椅子、椅子が壊れた。伊藤薫と渡辺がスケラッチに入りますが、ここはリングの中央、中西桃江は苦しい状況が続いていきます。先ほどの前川のバックキックでかなりのダメージを負いました中西桃江です。その後さらに容赦ないラスカチョのパイプ椅子攻撃、中西あっと中西桃江の額からは鮮血、一本の鮮血が滴り落ちている。中西が流血です。中西が流血です。1人少ない新生前序軍がここでまた苦しい展開になっていく。川本からホールの体勢、カウントは2つ。渡辺がカットに入りますが、これは中西との相打ちのような格好にもなりました。さあこれは疲労困憊、非常にダメージ苦しい状況、バックリを取ったジャーマン、電光石火のジャーマンスープレックス、しかしあそこには前川です。あーご覧のように中西の顔面からの流血が非常におびただしいものに変わっています。新世代を司る新生前序軍、あーとこれはうまく見ていた、後ろから飛んでくるトヨタをよく見ていました中西桃江です。そして7ラッチに持っていく、ホールの対戦タイトル2、大歓声が沸き起こりました大滝体育館。中西桃江が逆転の7ラッチ、三田悦子を沈めています。これで五分と五分に戻されました。完全序軍は三田悦子が場外です。そして新生前序軍は高橋七重が場外。これで3対3になりました。イルミネーション形式全場全面戦争3です。伊藤渡辺中西に対してトヨタ前川下田と変わりました。ここまでのカーカカと両方から飛んできます。中西は非常に苦しい状況、あっと三田が出てきた。三田はもうすでに、試合の主導権がありませんが、デスバレーとここでかかと合体をうまくかわしてジャーマン、後ろからラリアットは渡辺智子。ここまでの展開ですが宮本さん、どんな風に、あっとトヨタが飛んでいく肩口あたりです。
そしてタイガースブレックス、これで3つか。非常に目まぐるしい展開なんですけど、ね、そうですね、まあでもチームワークはね、はい、僕は全城君の方がね、いいですか、いいんじゃないかと思います。なるほど。ハン全城君なんかちょっとね、ちょっとなんか焦るみたいなものがあるじゃないですかね、はい、さあキャノンボールから、そしてあと今度は中島がドラゴンスープレックス、カンコミッツは入りません。そのあたり今日の注目、なんといってもトヨタ真奈美なわけですが、ここまでのトヨタ、宮本さんの目に何か変わったところというのは映りますか。そうですね、トヨタ選手やっぱり左の左腕のね、はい、左肘を脱臼してるんですけども、はい、まあ、今はほとんど治ってるんですけども、やっぱり本来の動きじゃないですよね、はい、本来の動きからまだ遠いという状況。あと下田です。目まぐるしく展開が変わっていくリング上、依然激しい展開が続いていきます。選手の疲労状況は非常に気になりますが、中西は前半途中から顔面に流血を負っています。さあ、あとまた三田が出てくるが、これは相打ちだ。そして後ろから伊藤薫、ダイビングウッドスタンプ効果。そして高橋も入ってきている。ここでコンビネーションを見せる七尾のダイバーだ。ホールの体勢、カウントリッチ。中西桃江が1人で、三田悦子、下田美和、那須課長の2人を消し去りました。中西の頑張り、これで新生前女軍は一気に形勢逆転です。あーっと、豊田真奈美と前川、ここは2人がかり、中西を捉えていきます。そして、あー、豊田真奈美がパイピースを取り出している。非常に珍しいシーンです。そしてロープに飛んで、ここにミサイル、豊田真奈美のミサイル発射です。うまくかわしていきました、トヨタ。ここで前川にスイッチです。まずはロープに打って丸め込んだ。あー、そしてこれはかかとか、膝十字だ、膝十字、膝十字、中西三つ目を取るか、中西三つ目取るか、と三田悦子がファイブイスを投げ入れます。もうすでにこのイルミネーション形式、消えた選手は試合に参加することができません。ピアタやネオンはもうつかないという状況の中、さあ、渡辺と頼もしい2人が前川を抑え込んでいきます。そして挟み撃ちのラリアット。元はといえばこの前川の渡辺への裏切り行為から、この前女前面戦争、小さな火種となりました。昇進の渡辺智子、今では完全復活を果たし、そしてニヤリと笑った渡辺智子、右のラリアット、その気持ちを前川久美子にぶつけていきます。さあ、そして2発目、激しい角度です。もう一発、前川の息の根を止めることができるでしょうか。レンバスターの体勢か、高速で放っていきます。トヨタがステップに入ります。現在のリング上は4対2、新生前女軍は伊藤、渡辺、中西という3人が残っていて、そして反前女軍はトヨタ、前川のみなんですが、ダブルレッグリーカードロップ、ここは下田がスケラチに入ります。これはルール違反という状況です。ニュートラルコーナー、トップオフからトヨタ真奈美が取っていく。非常に展開が早い、目まぐるしい展開となっています。時間無制限の一本勝負、イルミネーション形式です。現在は4対2という状況。ジャーマンスーブレックスホールドを放っていったのが前川久美子です。さあ、トヨタ渡辺のダメージがちょっと気になりますが、一連の攻防の中で何か悪い角度で入ったでしょうか。ここで復活を果たすか、フェイスクラッシャーです。そして青コーナーの前川久美子にも一発お見舞い。さあ、そして伊藤薫の登場、まずはのど輪と高角度、トヨタ真奈美をのど輪落とし高角度、もう一発放っていく。いやー、トヨタのこの動きに注目が集まったこの一戦ですが、宮本さん、この伊藤の気持ち、いやー、これは強烈です ね、はい、ここまで新生前女軍と反前女軍の対戦成績は1勝1敗、これが五分で迎えた3戦目ということになりますが、ラリアットはかわして、あとローリングブレードルに持っていく、4人タックでローリングブレードル、まさに早技、トヨタ真奈美が3WA 世界シングルチャンピオン伊藤薫を回していきます。そしてホールド体勢、カウントは2つです。ここで前川にスイッチ、
前女のエースとして平成元年デビューの伊藤薫です。ラリアット、ラリアットというよりも何か体当たりに近いような状況です。前川も蹴り、小物も打ち倒していきました。さあここで休んでいた中西桃江の登場です。ラリアット、ふわっとまたバックスピンキック、バックキックがこれも嫌な角度、大田区体育館から悲鳴のような歓声が上がっています。馬跳びから右のエルボースマッシュ、伊藤のエルボースマッシュ、ついに反乱軍に名乗りを上げた福田に対して、おっと右のミドルキック顔面を捉えます。あっと、あっと、ここは高橋七重が入ってきている。新生前女軍もここは権利のない、高橋七重が入ってきています。3と2つ、さああっという間にトップロープです。ダンスを少年天女に対してミサイルキック、よみがえる、これが豊田真奈美です。ボディシザーズから抱え上げた、そのままジャーマンだ、そのままジャーマンスープレックスホールド、アウトは2つ。あの状況からジャーマンを放っていきました豊田真奈美です。非常に4人タックのムーンサルトプレス、中西も間一髪、ここは避けていきます。ここはそのまま丸め込んだのは中西桃枝、さあ中西3つ目取るか、アントは2つです。すでに中西は三田悦子、下田美馬からカウント2つを取っています。渡辺今かわしました、ラリアット、これもかわしてトヨタがロープに行ってそのハンドを使う、ボディスターズからホールド体勢、あっという間にカウントは2つ。この辺がトヨタのうまさです。さあ渡辺を捉えたのか、トヨタ真奈美です、ラリアット、オールパシフィック王者の渡辺智子、ここはラリアットです。アントは2つ。さあ一度何か場内もふーっと肩の息を下ろしたような一瞬の静寂が流れました。大田区体育館です。バックドロップ、ラリアットがかわしていく、そしてパイピースは下田美馬です。要所要所で入ってくる下田、そして板悦子、ラスカトです。アントラリアット、高田敏夫を握っていました渡辺智子です。かつての盟友渡辺と前川がリング上です。この辺の技の出し、オーバーヘッドキック、どんな技がいつ出てくるのか知り尽くしている両者、大車輪キックです。ヒールキックを見舞っていく前川久美子、ここで分断に入りますが、反前女軍は4人が入る。さあデスバレーと高田が2つ合体、前川ホールド体勢、高橋が間に合う、前女全面戦争2の時には2対1という劣勢を跳ね返して渡辺が2人抜きを見せ見事勝利を収めましたが、カウント2つ。今日はこの状況、渡辺がここは追い込まれる格好です。もう一度かかと避ける、もう一度これも上がりだ、ローリングソバット、前川久美子カウント3つ、前川が渡辺智子を沈めました。これで2対2、これで2対2のイーブンに戻されます。これで残されたリング上の選手は、ラリアットをかわす伊藤薫、これも後ろ回し蹴りです。伊藤薫と中西桃江、そして反前女軍は残っています。豊田真奈美と前川久美子が残るという格好です。二段蹴り連発です。もう一度二段蹴り、二段蹴りの3連発、伊藤薫です。残されたのが 3WA 世界シングルチャンピオンの伊藤薫、そして反前女軍には前チャンピオンの豊田真奈美が残っているという状況です。後ろから雪崩式のかかと落とし、回転式のかかと落としです。そして前川、この辺りも4人がまた入り乱れていく、伊藤薫取られるか、中西桃江が間に合います。こういった状況から宮本さんもこれでまた完全に勝負はイーブン、若干反前女軍も、そうですね、状況ね、今もう今ちょっと何とも言えないあれですね。伊藤薫が足を取って裏切です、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 タップした、前川タップ、一瞬の隙を突きました。
膝のあたりから裏アキレス腱を固めての伊藤薫です。右のラリアット伊藤薫、さあこれで一気にチャンスを迎えました。新生前女軍が豊田真奈美あとは1人を迎え撃つという格好になっていますが、下田美誠がここで乱入してきます。中西桃江を王を捉えて場外に持っていく。実況席の前、前川が伊藤と中西を捉えています。さあそして元祖飛翔天女豊田真奈美がミサイルを2連発放っていきます。ちょっと左の膝を抑えました豊田真奈美です。左の肘を脱臼している豊田真奈美ではあります。さあここで、あーとこれは早いムーンサルトボディープレス、中西ウォーカー、中西が抑えます。1対2という状況になりました。伊藤薫と中西に対して豊田真奈美はたった一人での対戦が続いていくという状況です。かかと落とし前川、さあそれを捉えた豊田真奈美が、あー持ち上げてジャパニーズオーシャンサイクロンにパイプ椅子とともに落としていく。中西これはピンチ、カウントは2つ、高橋が間に合います。またリング上は8人の選手が入り乱れています。全面戦争全チョホーズはこの第3ラウンドどういった結末になっていくのか、どういった結末を迎えるのか。ちょっとこれは体勢が滑ったか、そのままブリッジを詰めていくか、ダイビングフットスタンプ伊藤薫、豊田真奈美に見舞っていきます。さあここで渡辺智子が入る、渡辺が入る、そしてもう一度ダイビングフットスタンプ、豊田真奈美を擁するこの反全女軍を倒してこそ真の世代交代を確固たるものにすることができる。その思いで新生全女軍はエースの伊藤薫がホールド体制、豊田真奈美はブリッジに返します。さあさらにはニュートラルコーナー、高橋七重が狙っているパワーボムをまずは行って、そこに容赦なく背面プラッチャー。さあ伊藤薫が今度はこれがとどめとなるか、フットスタンプかわした、間一髪、パイプ椅子は三田悦子です。パイプ椅子は三田悦子です。前川、そして下田のかかと落とし、そして後ろからは豊田真奈美、ジャパニーズオーシャンバックドロップホールド、カウント2つ、中西間に合います。さあしかしながらよみがえる飛翔天女豊田真奈美、この完全拠点のエースと君臨する豊田真奈美がこの状況からどう打破していくんでしょうか。伊藤薫が狙っているが下田が追いつきます。そこにすかさず行くのが豊田真奈美、トップロープからの流れ式を狙っていきますが、ここは渡辺智子です。さあスペードライバーか、そこにダブルのスタンプホール、これで決まるか、前川がレフリーに向かいます。前川がレフリーに向かいました。さあしかしまだまだチャンスは続く。現 3WA 世界シングルチャンピオン伊藤薫が今日何度目かのダブルフットスタンプ、そしてホールド体勢、カウント3つ、最後は現チャンピオン伊藤薫、現チャンピオンの豊田真奈美を沈めました。時代のリバースは許しません。新世代の到来を確固たるものにするべく、豊田真奈美を含む反戦序軍を最後は全女のエース伊藤薫が仕留めました。まさに全女のエースは私と言わんばかり、昇天女豊田真奈美からスリーカウントを奪いました伊藤薫です。宮本さん、いや驚きましたね、4対2でね、とにかく伊藤中西2人残りですからね、はい、驚きましたね。これは何か完全勝利というね、そうですね、感じもいたしますが、今日は堀田由美子がタンドリとのシングルマッチのために
3人で戦うかと思われていたこの反全助軍ですが、豊田真奈美は 2.25 反全助軍参入を正式表明し、4人タッグが実現しました。その中で前は全反全助軍は万全の体制、時代を築いた選手たちが名を連ねた中で、この勝利の意味、宮本さんどんな風に捉えますか？いや、 やはり新生全助軍がね、この世代を救済を返り討ちにしたわけですからね、はい、まあ、このまま黙って引き下がる反全助軍もね、はい、そういうわけにいきませんけども、なんか時代のね、本当に大きな動き流れをね、感じさせますよね。あと前川とまだリング上渡辺伊藤がやり合っておりますが、確かにこの試合はこの新生全助軍と反全助軍の分かれ目の一つとなったかもしれません。21世紀2001年の2月28日大田区体育館、ここで改めて世代が動いた瞬間となったでしょうか。これで全女全面戦争3、新生全女軍の勝利によって2勝1敗、新生全女軍の2勝1敗という成績に変わっています。させてもらうだけです。もともとは内川さんが裏切ったことでこの構想が始まったと思うんですが、どうですか、こういう大きな流れになって田中さんとしても、別にもうそんなこだわって考えてないんで、もうただ潰すのみです。上の世代は全部5人ともそういった形になりましたよね、はい、お二人としては現状新しいことがあって、はい、まあ、いいきっかけです。大変嬉しく思います。まあ、辞めるきっかけがないんだろうから、はい、追い出しにかかろうかなと。辞めさせてやる、はい、中西さん、今日は2本取りました。ラスト中から2本前回の時やめ、すぐブロン取られちゃったので今回は絶対頑張らないと。この構想も続けていく中でも大きな自信になったんじゃないですか、はい、前回は2本取りました、はい、今回はちょっと、はい、悔しい、はい、いや、でも悔しい、勝ったり負けたりキャリアは下だけど、そうやって戦えるようになったので、まだまだこれからです。最後に放送これからも続いていくと思うんですが、世界を見据えた一言で聞きましょう。目標は世界の、もう壁じゃないんで、はい、もう崩れかけてるんで一気にいっちゃおうかなと、はい、壁というほど大きなものではない、そうですね、はい、現にチャンピオンは私たちなんで、はい、ありがとうございます。それではこの大一番にふさわしいというかビッグなゲストがいらっしゃっておりますので、リング上に上がっていただきたいと思います。ご紹介いたします。もう皆様ご存知です、 K-1 プロデューサー聖堂会館石井和義館長です。両選手の激励にいらっしゃっていただきました。じゃあリング上の方へ館長お願いいたします。館長、お忙しいところ今日は見逃せない一戦ということで、
館長いらっしゃっていただきました。じゃあ一言ご挨拶していただいてもいいですか。皆さんこんばんは。久しぶりの前場の会場に来たんですが、結構興奮してます。皆さんともに今日は楽しみたいと思いますので、よろしくお願いします。The Shackle Quake main event, Legends of Martial Arts, Blue Corner, LLPW, Shinobu Kanduri. 怒りを思い知らせた己の力、なおも牙を抜く敵の息の根を、よたび止めるか。神が宿りし、忍の力を思い知らさん、カンドリ忍の入場です。この花道は、私に歩む花道か。ここまで対堀田は3勝1敗と圧倒しています。満員の大田区体育館、女子プロレス界で今最も神の領域に近いものを、カンドリ忍剣山。ままの雪辱、さあ時は来た、敵はカンドリ、堀田由里子の入場です。くすぶる火種は新しい世紀をまたぎました。過去堀田がカンドリを下せたのはわずか一度、悔しさを晴らす道はただ勝利しかありません。堀田由里子リングイン。試合に先立ちまして、競馬のプロデューサー聖堂会館石井和義館長より両選手に激励の花束が贈られます。この時間無制限の一本勝負、これからリング上では聖堂会館館長、競馬プロデューサーの石井和義館長より両選手に花束が贈られます。格闘技界のすべてがこの一戦を見つめています。カンドリー、そして堀田由美子へ、今競馬の海の親石井和義館長から花束が贈られました。さあ間もなく両選手の紹介です。本日の名イベント、レジェンドオブマーシャルアーツバーリツードルール時間制限一本勝負を行います。おこはレディースレジェンドプロレスリング160パンスカンドリーシノブ。昭和61年デビュー、対堀田3勝1敗カンドリーシノブ。赤コーナー全日本女子プロレス170パンス堀田由美子。昭和60年デビュー、雪辱を果たすか堀田由美子。なおこの試合は中立の立場を尊重してバトラーズの野口大輔レフェリーが裁きます。この試合は格闘技ルールです。勝敗は原則としてギブアップか TKO で決せられます。スリーカウントはありません。ロープエスケープは認められておりません。故意にロープを掴む行為は反則となります。さあ今戦いのゴングがかき鳴らされました。堀田由美子か、それともカンドリ忍か。バーリートゥードルールで争われます。過去の対戦成績はカンドリの3勝1敗、数字の上では堀田を圧倒しています。さあ右のローキックを放ちました堀田由美子。
そしてこの格闘技マッチのルールでは宮本さん、2000年の11月に一度 L1 で宮本さんやってますね。はい、そうですね、まあ、その時は逆十字固めで、はい、関東が勝ったわけですけども、はい、まあ、この2人、まあ、女子プロレスの対抗戦自体が幕開けたですね、93年から、はい、もう9年越しの戦いをやってるわけですよ ね、 そうですね、まあ、9年越しの戦いをこうやって今ここまで持ってきたっていうのもね、はい、この2人のなんか宿命的なライバルとしてですね、はい、非常になんか重いものがあると思うんですよね。やはり何かこう両者は反目し合っていても何かこう認める部分があるんでしょうね。そうですね。さあタックルにいった三塁側、そして細かいナックルバートを堀田の指この体に見舞っていきます。三塁側でそしてタックルにいったテイクダウン、タンドリがテイクダウンです。さあチャンスを掴んだタンドリがまずはチャンスを掴みましたが、まだマウントは取れません。堀田の指はガードポジション、両足をしっかりとタンドリの胴の周りにフックしています。まずはマウントを奪うかタンドリ。2000年11月の L1 では嬉しすぎでタンドリが堀田を下しています。それ以来の両者の対戦です。堀田がタンドリに対して勝利を挙げることができたのはたったの一度です。しかし朝サイドを取るかサイドを取るか、ここはなんとか、あっとしかし危ない危ない、サイドを持った、タンドリはチャンスを掴んでいます。堀田はピンチ、半ば袈裟固めのような格好になりましたが、なんとか防御の姿勢を取ります堀田由美子。右の小さいナックルパート、フックのパンチを堀田由美子の体に見舞いますが、さあポジションがかかる、今度バック乗るか、水谷さん、そしてバック乗った、バック乗った、絡みつく。タンドリがチョークスリーパーに行きます。あっとこれは抜けた、堀田由美子九死に一生を得ました。そして逆にマウントを取るか、まだガードを固めていますタンドリです。マウントは取らせません。上空から狙っていきますが堀田由美子、まだタンドリは体を密着させて堀田のパンチのストロークをなくしています。さあ今ストロークができた、しかし腕を取る腕を取る腕を取る、下から三角締めがあります。タンドリは下から三角を狙っています。この三角の体勢をほどけました。そして左右のフックロングフックを堀田由美子見舞っていきます。体を密着させてガードを取るのはタンドリ忍、足を懸命に振りほどこうとしていますが、やはり宮本さんタンドリもそう簡単にパスワードはさせませんね。そうですね、今も両者のバランスが崩れてロープ付近に両者の体がもつれておりますが、この試合ロープエスケープは格闘技ルール認められておりません。さあいいポジションだ、タンドリはいいポジション、ハーフガードもほとんどほどけそうです。さあサイドを取る、そして左のフックナックルパートを見舞っていきますタンドリです。堀田は下からタンドリの左腕を狙っています。三角を取るか腕を取るか腕を取るか、堀田が腕を取るか、チャンスを掴んでいる堀田がチャンスを掴んでいる、腕を取るか三角かそれとも腕主義か。2000年の11月敗れたままの堀田由美子、堀田にとってはここまでたった一度しかタンドリの前から白星を挙げたことがありません。さあバックに乗った、これはうまい、体を入れ替えた堀田由美子がバックからこのバックバウンドからパンチを下ろしていく、これはタンドリ亀になって守ります。さあこのバックから打開はできない堀田、右のローをタンドリの打ち込みに狙っていきます。奥足の打ち込みに狙っていった右のローキック、そしてそのままタックルに行きますが、これはタンドリが半ばかわしたか、しかしタンドリの表情も少し苦痛に歪んでいます。ここまでの交番は宮本さんどう見ますか。そうですよね、まあタンドリがずっと押しててね、はい、ようやくなんか堀田もちょっと自分のペースをつかみかけたなというところじゃないですかね、はい。今堀田はタンドリの右足を持っています。体勢としてはあの体勢からはアキレスが狙いますが、足は低くしてどうやらパスガードを狙うようだ。堀田はパスガードを狙うかマウントを取りたいか、マウントを取りたいか、しかし堀田はタンドリの右腕を狙っています。タンドリは堀田の右腕を取った、攻め込む堀田の右腕をタンドリが取っています。エスケープエリア付近、しかしこの試合は格闘技ルールロープエスケープはありません、完全決着ルール。さあそして逃げようとする堀田の足を捕まえた、これは隙あった堀田、これは隙あった、バックを取られた、
絶対絶命、堀田が絶対絶命です。あと間一発かわしました。いや宮本さん、今のバック危なかったですけど ね、 ね。さあそしてここは完全に論理を無視して蹴散らしに、そしてパンチを見舞っていきます。堀田リコロープを背負っています。神取忍です。フロントチョークを狙うか、思い切り前から突っ込んでいった堀田リコ、ご覧のような体勢です。カンドリがロープを背負っています。カンドリとすればフロントチョークを狙えます。さあ締め上げていくか、カンドリ。そこに対してはカンドリに対しては左の膝を見舞っていった堀田リコ。この試合は堀田がカンドリに挑む、そういう図式で始まったと言ってもいいでしょう。カンドリを倒せるか、堀田懸命に食い込んでいきますが、しかしフロントチョークは入っているかどうか。ちょうど放送席からは死角になっておりますが、このフロントチョークはやや入りは浅いか。懸命に締め上げますが、カンドリが懸命に締め上げるが、足を取った、しかしテイクダウン。あ、しかし逆にこれは危ない、逆にこれは危ないぞ。カンドリがフロントチョークに入っている、堀田危ない、堀田危ない、堀田危ない。カンドリのフロントチョーク、まだバットがない、まだバットがない。抜けるか、抜けるか、堀田がかばった。カンドリのフロントチョークが堀田の首を捉えています。さあ力づくでなんとか抜けた。堀田があのフロントチョークをかわしました。しかしまたピンチが訪れるか、今度は三角だ。下からカンドリが今度は三角を狙っていく。嬉しきに入るか、しかし足を取った、堀田は足を取った。膝十字だ、堀田の膝十字、堀田の膝十字。そしてカンドリが勝つ、堀田恵美子の膝十字。一回戦堀田恵美子、ついにカンドリ勝利から完全勝利をもぎ取りました。2000年の11月エルワンドの前で歓喜なきまでに叩き潰された堀田恵美子、新世紀をまたいでついにカンドリからギブアップを奪いました。いや宮本さん、いや驚きましたね。危なかったんですけどね、堀田もね、フロントチョークで、まあね、なんか一瞬なんか攻めが切り替わった形でね、膝十字決まりましたけども、まあ、本当にすれば本当に子供の一騎打ちでね、こういう形で完全な形で勝ったのは初めてなんですよね。そうですね、はい、唯一挙げたことがある勝利もあれは中田と場外 KO という形で、そうですね、この試合は完全 KO ギブアップで勝利されています、はい、観客席の皆さん、見事カンドリ忍選手を下しました堀田恵美子選手です。今の気持ちをまず聞かせてください。やっぱりすごい選手ですね、はい、熱望してようやく対戦が叶った、そして今回は完璧な形で勝ちました。そうですね、やっぱりこう去年戦った時なんかちょっと自分の、ね、計算ミスというか、あ、次あったら勝てるんじゃないかなって思って、やっぱ今回臨んだ時にはそれ以上の強さがすごく感じられました、はい、自分の中で今までと一番変わったところはどこだったと思いますか？っていうか、自分自身で何も考えずにがむしゃらに戦ってた部分が、今回はちょっと頭を使って、じゃあそれはどこをポイントにすればいいのかなということを考えた結果、やっぱり足しかないと、そこに集中 しておきました。試合開始から5分過ぎまではカンドリ選手のペースだったと思います。焦りはありませんでしたか？正直言ってありました。でももうこれ以上ね、負けられないし、やっぱ勝つ気持ちで行ってるからね、相手に対してもどこまでできるんだっていう気持ちで、やっぱり戦ってくれたことがすごく私は嬉しいです。これで対戦成績2勝3敗となりました。女子格闘技の最高峰の戦い、これからも。そうですね、やっぱり2人で女子格闘技というものをなんか進んでいきたいなと、絶対に格闘技、女子にも格闘技というものが絶対に
関わってこなくちゃおかしいものであって、やっぱそれを私とカンドリが追求してやっぱ進んでいかなくちゃいけないんじゃないかと思います。最後に超満員の大田区体育館、お客さんからは大歓声でした。一言お客さんにお願いします。格闘技は格闘技で私は進んでいきます。いろんな戦いがありますけど、皆さん全場そしてお手元よろしくお願いします。堀田由美子選手でした。もう一度盛大な拍手をお願いします。非常に自信に満ち溢れた表情で勝利の喜びを語ってくれました。堀田由美子、女子マーシャルアーツの歴史がまた一つ綴られました。堀田由美子、神取忍から膝十字固め、ギブアップ勝ちを収めています。自分自身にね、過信があったんだな。もう範囲はそれだよ。もう自分自身に要は負けてたわけだから、相手に勝てるわけないんだよ。自分に負けた、その原因は何ですか？だから過信から来てる。これなら大丈夫、これなら大丈夫っていう。前3回はまあ、こっちがきっちり勝ってるっていう。うん、そういう、見えないね、過信だろうね。だから本来10回やるところをまあいいかって感じで9回にしたりとか、そういう自分自身の甘さだよね、話が。だからそういう人間やっぱ勝てないよ、うん、それ気づかされたね、うん、今回は堀田さんが追って追って追ってやっと掴んだ神取戦って感じで、それがやっぱり過信だったんですか？多分ね、目に見えないところでそういう早い話がそれだろうね。余裕があった、余裕、自分の中では余裕じゃないっていう、余裕ってそういう気持ちは全くなかったんだけど、でもこういう結果になってみたら、結果っていうかそういうのはもうすでにもうそういうなんつうんだろうな、まあ、自分の中の逆転、まあ、向こうもそういう中で研究もしてたらし、そういう練習してたと思うんだけど、そういう中で自分っていうのはもうそこまでしなくても敵だろうっていう、今までやってれば大丈夫だっていうね、過信から来てるっていうのは。するって久々ですよ。95年のグンダレンコ戦以来。グンダレンコ戦以来かな。だからね、うん。やっぱ戦術だね。そういった貪欲さの違いだね。勝利に対しての。うん。だからそれは本当に自分の中で分かってたはずだったっていうね、つもりで終わっちゃったんだろうね。